はい、こんにちは。西日暮里校の東大世界史担当の林です。6月13日は、こちら特別講座ということで、世界史の方は近世にいよいよ入るんですけども、やっぱり近世の、特に主権国家体制とかって大論述では結構出ますが、浪人生でやってもなかなか書けない。ウェストファリア体制という言葉は知ってるけども、その理解とかが追いついてないなっていう子がもう多いと思うので、ぜひ、この機会にここから、近世の、難しいところをこの1日で、少し克服していければと思います。ぜひ参加してください。